グローバル日トップ100選に選出された受賞企業あるいは事業部の皆様、おめでとうございます。心からお喜びを申し上げます。私は今回の選考委員長を務めさせていただいた一橋大学の沼上と申します。この賞は、2014年以来6年ぶり2回目の試みです。私以外に7人の選考委員がかなり真剣に議論をさせていただいて、丁寧に資料を読み込んだ上で活発な討議の末に、大変高レベルな争いの中で、この会社を選ばせていただきました。大変高レベルの競争でしたので、皆さんにとっては大変受賞が誇らしいものだというふうに思っております。そもそもこのグローバルニッチトップというコンセプトはですね、ハーマン・サイモンという人の隠れたチャンピオンという考え方に影響を受けていると私は考えています。この隠れたチャンピオンという考え方はですね、企業規模が巨大でないがゆえにあまり目立たないんだけれども、国際的なシェアでいうと大変巨大なシェアを持っている会社があって、それが経済を底支えしているっていう、そういう考え方に基づいたコンセプトであります。今回ですね、今コロナウイルスでグローバル経済は大変厳しい状況にはございますけれども、この状態が去った後で、また再びグローバル経済が発展していく中でですね、グローバルニッチトップ100選に選ばれた隠れたチャンピオンの皆様のような会社が、あるいは事業部が経済発展の再開をさらに後押しするという原動力になっていただくことを私は心から願っております。繰り返しになりますが、この度の受賞を心からおめでとうございます。